今回はフリーアナウンサーの川口さんもお呼びして一緒に進めさせていただきます、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします、はい、で、あのワクセルチャンネルでは多分川口さんお久しぶりということで、そうですね、あの前回はサッカー元日本代表の中村健吾さんの回でお世話になりました、はい、ありがとうございました、はい、で僕は今回初めましてということで、はい、あんまりこう並ぶとですね、ちょっとまずい、まずい、何がまずいんですか、顔の顔がですね、これ以上先はもうちょっと言わないんですけども、そう、ね、変わらないですよそれがまた辛いんですよねということで、今回でもあの川口さんがいらっしゃるということは、はい、あのスポーツ選手の方になるかなと思うんですけども、はい、もう早速あの今回のゲストの方を紹介させていただきます、はいはい、今回のゲストはですね、檜山慎二郎様でございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、あのもう今日はしっかりですね野球についてもですし、うん、このその野球の後のこう檜山さんの活動だったりとか、はい、そういったのもいっぱいお伺いできたらと思っておりますので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、でやっぱり檜山さんって、ね、野球、ね、野球というと記憶に新しいのがやっぱりオリンピックで金メダルを取ったっていうことでしたよ ね。檜山さん、あの聖火リレーも走られましたよね。そうなんですよ、させていただきまして、はい、緊張感ありましたよ聖火リレー。走れました、はい、まあ、あの限られた、ね、あの時間でちょっと場所もあの本当にちょっとあの縮められたような感じなんですけども、うん、はい、でもやっぱりあのトーチ、はい、持ってる間の時間はやっぱり良かったですね。どんな気持ちだったんですか。なんかねもうね、はい、大事な大事な宝物を自分だけが持ってるみたいな感じですね、はい、あの時間あの数秒しかなかったんですけど、はい、それでもやっぱりなんかすごく自分の中の人生の宝物っていうか、なんかこの時間は自分しかないみたいな感じですよ。特別ですよね、はい、やっぱりあの持った瞬間に、あ、やっぱオリンピックやってほしいなって思いました、うん、で、あの、まあ、聖火リレーをやるにあたってその、はい、やっぱり裏方さんとかやっぱりね、あの携わってこられた方々がいっぱいいるじゃないですか、はい、やっぱりそういった方々の姿もやっぱりずっと見てたので、はい、やっぱりすごく苦労されてたんですよ、規制がかかってたんでね、はい、だから余計ねしっかりとされてるのにやっぱりこれでオリンピックないっていうのはちょっと寂しいなとか ね、やっぱり思ってました。いや、はい、できてよかったです。そうですね、開催されてよかったですよね、本当によかったです。そして野球もすごい、オリンピックでも、はい、ねえ、金メダル、ね、正式競技になってから初めてってことですね。そうですよね、ちょっと、ね、プレッシャーはあったと思いますよ、まあ、いろんな国があるとちょっと出れない国もあったりとかしたりとか、うん、あともう一つは、まあ、メジャーの選手があまり出てないとかね、いっぱいいろんな部分があったりとかしてたんですけども、となるとやっぱりどうしても金メダルっていうのはなんか必須みたいな、うん、絶対条件みたいな感じになってたので、勝って当たり前みたいなところで僕は出てたと思うので、はいはい、相当プレッシャーだったと思います。どうですか、試合見てあの結果っていうのを受けて。いやー、嬉しかったですね。で、あの出た選手はやっぱり一回りも二回りも大きくなったんだろうなっていうね、やっぱ日の丸背負ってこうね、はい、野球するってなかなかないことなんで、選ばれし者ですからね、はいはい、うん、いやそうですよね、はい、じゃあもう今日はですね、はい、その檜山さんがもう今野球解説などもされているということで、あの経歴をですね、はいはい、ざっくりフリップにまとめさせていただいておりますので、うん、これに沿って、はい、お話をお伺いできたらと思っております、はい、はい、でこちらですね、檜山慎二郎さんのご経歴ということで、まずは1990年、はい、東洋大学へ入学し主将としてリーグ優勝に貢献、はいはい、で1991年、ドラフト4位で阪神タイガースに入団、はい、2003年ですね、18年ぶりセリーグ戦で優勝して優秀選手賞を獲得、2008年活躍の場を代打に移し代打の神様と呼ばれる、2013年史上最年長でツーランホームランを打ち引退されます。で引退後野球解説者や野球評論家を務められ、2020年からですね、YouTuber としてもなんかここから突然ピョンって飛びますけど、そこからあの7年間で、まあいろいろとあったんですよ一応ね、なんか急になんかなんかねちょっと突然経路が変わるんですけど、そうですね、キュッと、はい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 、そのこの7年間も、うん、
まあどちらかというとそのやっぱり2020年というのはもう50歳自分がなったので、僕1969年生まれなんで50歳を機になんかいろんなことをしようってこうなんか思い出した頃ですよね。あ、そうなんですね。はい、そうなんです。後ほど詳しく聞きたいですね、こちらもね。はい、じゃあまずはせっかくなんで野球についても聞いてほしいです。せっかくなんで野球ちょっとやってたんですよ。結構大半の人生はやられてるんじゃないかなと思うんですけど、はい、でまずはなぜその野球だったりとか、やられたきっかけ。きっかけはね、お父さん親父が野球をやっていたというのと、あと2つ学年上に兄貴がいたので、はい、もう本当になんか物心ついた時から野球、もうなんかバットとグラブはありましたね。もういつから始めたっていうのは覚えてないです。はい、でもう目の前に公園があって、はい、まあ、当時は別に公園で野球やっても全然大丈夫だった時期だったんで、もうずっとその人生ですね。もう体を動かすことが大好きだったんで、野球できないって思ったらすぐもう友達誘って、はい、なんか鬼ごっこやかくれんぼとかね、なんかそういう時代でしたね。はい、なるほど。うん、あ、じゃあ そこから野球、はい、まあ、やられていて、うん、まあ、阪神タイガースに入られたということなんですけども、その阪神タイガースにこう入った後ってどういう感じだったのかなって。うん、あ、もともとね、僕やっぱり京都生まれ京都育ちなので、やっぱり阪神ファンだったんですよ。あ、で、ちっちゃい時から阪神が大好きで選手見てて、実際自分が阪神に入団するってなんか不思議な感じでしたけど、ただでもやっぱり僕が入る時っていうのはもう暗黒時代、阪神が弱かったんで、で、まして当時大学4年生の時ってやっぱり就職っていう目で見るんですよ。はい、やっぱ自分が野球を仕事として初めてね、今まではもう好きでやってた野球が仕事になるので、どこの球団に入ったら試合に出やすいかとかね、やっぱりそういう風に目で見るんで、当時は人気があったのは、まあ西武が強かったっていうのと、あ、まあジャイアンツはもうもちろんですけど、あとちょっと、まあ、ヤクルトさんや、なんかやっぱり東京の球団に憧れる部分があったりとかしてたんで、はい、まあ、どこの球団でも行きますとは言ってたんですけど、はい、ちょっとタイガース弱いしなって、ね、あ、そういう気持ちあったね、本音を言うと。はい、あったんですよね。はい、でも実際タイガース、ね、ドラフト4位にかけていただいて、はい、で、その時はね、ドラフト3位まででないと行きませんって言ったんですよ。うん、あ、なんかプライドがあって、変なプライド、あるちょっと大学の時に活躍してたので上位でないといきませんよ、うん、みたいな、でとそれで、僕のドラ年で最後かな、ドラフトテレビで、当時パンチョさんが第何回選択希望選手って言ってね、ドラフト何位とかって阪神木山とかなんかそういうのあるんです。そのテレビでやるのが3位までやったんですよ。で僕の中ではもうちっちゃい時からそのドラフトのテレビを見てて、ああ誰々がかかったとか見てたのが自分がかかるかもしれないから、うん、監督室でこう見てたんですね。うん、そうすると3位で、なんかかからなくてテレビ終わっちゃったんですよ。うん、で、同期のキャッ同じチームのキャッチャーの選手が、日ハムにかかって、で僕はかからなくて、でそうなるとね、自分の中では3位以上ではできませんって言ったら大体かからないんですよ。やっぱりちょっと揉めたりとか、企業に就職するんで、はい、ちょっとごたごたするんでっていう、もう4位以下は回避するっていう形が多かったんですけど、僕はもう部屋に入って帰って、しばらくしたら監督から連、まあ、スピーカーでこう、はい、檜山さん、監督室まで。なんて放送がかかって、で監督室行ったら監督が、あ、よかったな、檜山、阪神が4位でかけたよってなって、あとは自分で決めろ、行くか行かないか、みたいな。もともと監督にも言ってたんでね、サイン。で、それで、どうしよっかな、当たって家に電話して、4位やわ。ちょっとショックな、阪神。はい、十分すごいですけどね。すごい、まあ言えば、阪神か。阪神か、4位か、みたいな感じだったんですよ。で、どうしようって。で、僕はもう監督には大阪に就職で戻りますって言ってたんですけど、で、すぐに、スカウトの、方から連絡来て、はい、で、明日、ちょうどそのスカウトの方が今成さんって言ってね、はい、阪神の今成、来たじゃないですか、はい、のお父さん。へぇー。だったんですよ、はい、でよく見に来られてたんですよね、はい、でそれで電話がかかってきて、で明日時間があるかって、でも今成さんも分かっておられて、4位悪いな、4位になっちゃ4位でかけたけどもみたいな感じ、
いえいえとんでもないですみたいな感じになって、で明日時間あるかあります、で分かったってなって、で監督が電話かかって、何言ってんだ檜山怒ってんだ今すぐ来い、おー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 今成さんと監督仲良かったんですよ、家も近所だったんでよくご飯も食べに帰ったんですよ、でそれでその日のうちに来て、普通4位の選手次のその日のうちに挨拶って来ないんですよ、来てくださって、で悪かったみたいな感じになって、でちょっと考えさせてください、でちょっとしばらく悩んで、お父さんがお前ちっちゃい時阪神ファンやったんやないかと、まあ、お前が入って阪神入って強くしたらええやろって言われて、その言葉でハッと思って行きます。ただあの上位並みの契約金は もらうものはもらいますみたいな雰囲気ちょっと言って、そしたら3位の方と同じ契約金だったんですか交渉上手、すごい、はい、すごい、そうなんです、そんなことがあって、はい、ね、でもその入ってみてその暗黒時代だったと思うんですけど、はいはい、どんな雰囲気だったんですかね、その当時。ああもうね、本当に当時は弱い阪神だったんで、もう僕たちはアマチュアの時は PL、 当時高校野球 PL がもう強くて、はい、強くてって感じだったんで、 PL でやっても負けるだろうなとかあと、まあ、まあ芸能人だったら竹志軍団ですね。竹志軍団とやっても負けるだろうって言うぐらい言われてたんですよ。でも実際入ったらもうレベルが、もう僕の中でもすぐレギュラーになれるだろうっていうぐらいの気持ちで言ってたんですよね。で、大学の時は内野手で、で、プロ入ってから外野行こうと思って、で、ライトも空いてたんですよ。で、ライト行きます。外野行きます。っていう形で、もうすぐ取れるだろうなぐらいの安易な気持ちで、自分の、やっぱり、アピールするところはバッティングなんで、もうすぐだなと思ったら、もうレベルが違いすぎて、もうなんてこと言ってたんだろうと思ってね、4位っていうのももうプライドも何にもないです、レベルが違いすぎて、で1年で2月の1日からキャンプ始まるんですけど、その時にやっぱり新人選手はちょっと別のメニューなんですよ、で早めに終わってトレーニングルームに入ってた、トレーニングしてたら真由美さん、当時のベテランの真由美さんが来られて、もう僕今までは一番上って言ったら3歳上しかやったことないですよ、大学生の1年4年で。で、プロ入ってもう本当に正直おっちゃんじゃないですかもう若い人からすればその30歳超えた方と一緒にこうね練習するって、でまた真由美さんが来られてトレーニングした時に、お疲れさんみたいな感じで先にトレーニングされてたら、そのある器具をされて終わってからさって出てかれて、真由美さんってどれぐらいのなんか機材その重さでやってるのかなと思ったら、試したら全くビクともしなかったんですよ。22歳、相手30歳超えたと思った前田さんはね、これすごいなと思って、そこからもレベルの差、初日でいきなりレベルの差を感じて、一番例えば技術的な部分で言えばやっぱ新庄の方ですね。うわぁ。へぇー。あれはちょっともう今まで、まあ22年間僕プロ野球やりましたけど、はい、今でも辞めてから8年経ってますけど、あの方は見たことないです。プロ野球選手で。へぇー。ちょっとすごいですね。シートノックでお金取れますね。シートノックってあのね、試合前のノックでセンター新庄だったんですけど、最後のバックホームでお金取れます。もうね、ボールがホップしてるようなピューンと、そんな感じです。おーっと湧いて全員拍手するあ、もうその時点で、はい、であと足の速さも新庄です。神山選手も足速かったんですよ、赤星選手も足速かったし、はいはい、どちらかというと最初からトップスピードでバッて走っても速いんですよ、赤星の場合は。でも新庄の場合はどちらかというと打ってから最初は遅いんですよ、でトップスピードになって手からがめちゃくちゃ速いです。速いなっていうのは分かるんですよ。赤星の場合は最初から速いからもう分かんないですよ。もう目が速くなってるから、はい、自分の僕たちの目から見たら速いって終わるんですよ。新庄は速くなってまーすって走るんですよ。すごい加速していくんですよ。加速していくんですよ。だからね、30メートルとか遅いです、正直。多分。でも50メートル、100メートルになると速くなっていくのが分かるんですよ。足長いじゃないですか。だからもうなんかもう、カモシカのようにポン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 って言って、もう、さあ飛び跳ねやっていってるのが分かる。新庄さんとのそれこそ、なんかこういうこと印象に残ってるなんてエピソードありますか？僕はまあでも一緒にご飯も食べに行きましたけど、やっぱり、
野球の仕事の面では吉田監督の時にお互い3番4番4番5番打ってて、まあ、まあまあ試合に出てたんであんまりこう感情も表に出さなかったんですね、うん、2人ともね、はい、実際はそうじゃないのに、うんうん、2人ともで、その時に福井 の、 あの試合終わってからホテルに試合終わって呼び出されて、はい、座れって言われて、お前らもうちょっと悔しくないんかと、打てなくて悔しくないんか、悔しいです、もっと悔しがれと、表に出せって言われたんですよ。野球はここやって吉田さんに言われて、吉田さんってやっぱり小柄な方なんで、やっぱり負けず嫌いでこうね、大きな体の選手にこう勝ってきた方なんで、もうすごい人一倍も負けず嫌いなんですよ。やっぱり僕たちはちょっと野球慣れ、もうね、プロ野球の世界入ってちょっと慣れ出してきて、こんなもんなんじゃないかなっていう感じで、どっちかというと日がこう時間が経つのをまあなんかのほほんと過ごしてきたような感じで、ちょっとやっぱりそういう部分もあったんでしょうね。でそれが見えて、もう吉田さんに怒る、二人で怒られたっていうかありますね。なんかやっぱりそこで気持ちは切り替わりましたか、お二人とも。やっぱ変わりましたね。悔しがれって言われて、もっとじゃあ自分の気持ちをもっと素直に表に出せって言われたので、っていうのは ありますね。ちょっと笑い話でまた全然方向転換違うところといえば、はい、ピッチャー交代するじゃないですか、はい、試合の途中ピッチャー交代したら投球練習する間って外野手暇でしょ、はい、内野手はボール回しこうゴロでやって、はい、外野って暇なんですよ、はい、今でこそまあ外野手がセンターに3人ね揃って片膝ついて話したりとかしてますけど、僕らの時そんななくて、キャッチボールをちょっとしようかみたいな、あ俺はもういいよとかキャッチボールしようみたいな、そんな感じなんですけど、ちょっと時間がある時新庄が僕を読んでパッて言ったら、ひいさんあそこの宇宙館のスタンドのあの赤い服の女の子とかね、ふうなるわけですよ。どれどれどれ、僕らまあ普通の野球の話をしてるような雰囲気になるんですけど、パッてこう見て、おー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 めっちゃいい、めっちゃ可愛いとか、すごい、ほんまやほんまやとか、すごい、そういうようなことはしてましたね。何してるんですか、試合中に。いやーもう、いろんなものに集中されて。視野が広いってことですってことですね。そういうふうに思ってから、ポジティブに物事を。大事ですね。はい、キャンプ中とかもやっぱりね、阪神のキャンプってやっぱりファンの方が多いんですよ、やっぱり高知県や沖縄にね、やっぱりファンの方もいっぱいおしゃれされるじゃないですか、やっぱりされるから、やっぱりみんな見てますよ、実際これ誰も選手からしたら見てませんっていう選手は嘘です、絶対見てます。マスコミが来てもマスコミの誰々が来たっていうのも見てます、はい、女子アナが誰が来てる、どこどこの局の誰々が来てる、絶対見てます。でタイガースはやっぱり関西ローカルなので、はい、例えば東京からね、やっぱり局の有名な女子アナウンサーの方がいたら、やっぱりちょっと花があるんですよ、no. やっぱりそこも気にしながら喋ることはないのに、こちらって言ったら、あ綺麗やなとかみたいな感じでさーって言ったら絶対見てます。やっぱり見られるスポーツなので、なるほど、見られるスポーツだから見ないといけないと、こっちもやっぱりそこまで誰がチェックね、はい、誰の取材みたいな感じとかね、はい、みんなとかありますね。いやいやいや、もう俺暗黒時代から今度は逆にそのどんどん強くなっていく時っていう時の何かこう切り替わったきっかけだったりとか、何が変わったのかなって、実際ねやっぱり暗黒時代の時ってよく助っ人外人とかおられるじゃないですか、はい、やっぱその助っ人外人がなかなか当たらなかったっていうのはやっぱり正直なところだと思います。でじゃあいる選手、阪神の選手はというと結構ねみんな守備力はすごく良かったです。はい、もともと僕入った時は92年が1年目で阪神が優勝争いいきなりしたんですよ、新庄亀山フィーバーで。でどっちかというと足が2人とも足速いんですけども守備もうまい。で前の年にねフェンスを取ったんですよ、ラッキーゾーンを撤去したんですよ、はい、でピッチャーを、育てるっていうのですごく投手陣が豊富で、でそこでこうピッチャーをこう中心とした守りの野球で阪神が優勝争いにドーンっていったんですよ、うん、で次の年にやっぱり点を取らないと勝てないというのでトレードやいろんなエースの方を出したりとかして、でまた暗黒時代になっちゃったんですけど、もともとはねだから守れるんですよ、ただ打てなかったっていうのがすごくこう正直あったのかな。それこそそのちょっと低迷した時代って、まあ、気持ちの保ち方というかメンタルの保ち方もうすごく大変でしたね。やっぱりもう
まあ、やっぱり分かるんですよ、現場の選手って、ちょっとどこどこのジャイアンツに比べたら戦力が落ちるなとか、なると、やる前から、今はクライマックスシリーズがありますけど、もう優勝1位じゃなかったら、もう前言えば1勝ぐらいの、まあ、やっぱり A クラス、B クラスで言われますけど、やっぱり一緒なんですね、それ前言えば。優勝するかしないかっていう。ただやっぱり最下位だけは逃れたいというのはあるんですけど、となるとね、やっぱりね、やる前からね、優勝を意識する野球ではなくて、やっぱりもう個人プレーになっちゃうんですよ。となるとみんな気持ちは離れていってるので、自分さえ良ければいいっていう形になるんでね、どうしても一つになることは難しいですね。はい、その時代がずっと続いてましたね、暗黒時代がね。そういう時は個人的にどんな風に気持ちをこう持っていたんですか？僕はまあ入って2年3年はレギュラーになれなかったので、自分のことで精一杯だったんですけど、やっぱり試合に出だすと、先ほど言ったように吉田監督に呼び出されたと、あの時はもうレギュラーにはもう慣れてたので、はい、でも前言ったら優勝はできないチーム力あるけど、僕の場合は他チームに自分がもし行ってたら出れるのかなとか、そんなことばっかり考えました。阪神ではクリーンアップ出してもらってるけど、はい、他チームだったら俺レギュラーじゃないよなとか、なんかそんなことばっかり思ってます。そういう風にしないとあのモチベーションが保てない、はい、阪神だからってなると、やっぱりもう これこんなんでいいやって思っちゃうんで、やっぱ上を目指したいって思うなら、他球団はどうとか、ジャイアンツ行ってたら、いや試合出れないな、それぐらいレベルは上の選手がいっぱいいる、だからもっと上手くならないとダメとか、他球団の選手の左バッター、いい左バッターの研究とか、はい、そんなばっかりしましたね。わあ、でもなんかちょっとこう変わったことしようとかって考えがちじゃないですか、そういう時って、はいはい、やっぱりこう我慢強さみたいなことも大切になってくるんでしょうか？やっぱりありますね。もう当時はもう頑固だったんで、コーチに何言われてももうこんな感じで、まあ、それを反抗すればやっぱりダメなんで、あ、はいはい、わかりましたって言いながらこう言ったりとか、でもなるほどなって思うのはしっかり自分では取り入れてますけど、まあ、その辺では容量は良かったかもしれないですね。うまくこう自分でいいものはいい、悪いものは悪いみたいな感じでなってたんで、でも頑固でしたね。あの試合に出てる、あのその若かりし頃の試合出てた時は、はい、途中でやっぱり野村さんが来られてからちょっと試合に出れなくなったぐらいで変わってきたかな、僕の野球人生。なんかちょっと他のチームに行こうかななんていう思いはあったりしませんでした？ね、ちょっとねトレード話もあったみたいです。ま、でもその頃はトレードしかなかったので、あとはもうクビって言われないといけないので、でも野村さんの最終年かなんかもうその前ぐらい、まあ、最終年は3年間やられてて、最終年は結果出したんですけど、やっぱり2年目ぐらいの時にもう一番試合に出なかった時は、もうちょっと戦力外やばいかなぐらいまでこうダーンと落ちて、もう気持ちもダメだし、まあ、あの技術も全くついてこなかったしっていう感じだったんで、でも他球団行ってもこの自分今の状況だったらダメだなっていうふうにはもう思ってました。なんかやっぱり試合に出なくなってから周りが気にしだし、周りのことが気になりだして、俺って終わった思ってるんだろうなとか、でそういうの言われも知ってたし、ファンの人から、でも終わりたくない自分がいる、でも冷静に自分が見てる、自分が自分のこと見てると終わってるよなとか、でも終わりたくない、で他球団行っても多分試合に出れないだろうな、この先どうしよう、野球しかやってきてない自分がいるから今から次の仕事って何があるとかね、そこまで考えたんですね。もうそんなばっかり思ってました。でもそこから奮起してですね、もうだから考え抜いて悩みまくった末に野球だけにとらわれてたでしょ、今の感じだったら野球だけにとらわれてたでしょ、野球が仕事だったのがなくなったら何の仕事したらいいんだろうとか、そんなばっかり思ってるんで、でもこれ野球ばっかり考えるからしんどいんだなって思えて、はい、野球今しんどいけども野球を通じてこの今人生勉強をさせてもらってる、もっと苦しめお前とか思ってるようになったら楽やったんです、楽になります。急にしんどいんですけど、なんかお前今まで我慢、あの前から頑固だっただろう、もうちょっと人間的に成長しろっていう意味で自分の好きな野球で苦しませてやるみたいな。すごい自分とそういうふうに対話して、はい、
なのでそういうふうに思えてからその全然試合出てない自分が好きになって、その代わり一生懸命やる、一生懸命やった後にもしクビって言われたら次の人生にすっきりいけるだろうなと。このままなんかダメだダメだダメだ、もっとできたのにとか、例えば人のせいにしてとかね、はい、例えば試合に出してもらえへんとかいうふうな感じで投げやりになって、次例えばもう戦力外になって次の仕事ってなった時にもうやっぱりちょっとまた言い訳してしまう感じが自分の中であったんで、もう精一杯やってダメやったらもうええわ、もう野球、俺の中では野球はここまでの実力だったんだ、その代わり自分の中で精一杯やったよ、うん、っていうふうに思って次の人生行こうと。それが思えばひょっとして第二の人生で俺野球以外で長けたもの仕事あるかもしれん、そこで花開くかもしれん、まあ、ちょっとは花開いてましたけど、そこでもっとすごいなんか花を開かせられる自分がいるかもしれんや、そのために全然試合出てない自分、野球もうちょっと精一杯頑張れ、でそこでクビってなって初めて考えたらいいやんっていうふうに思えたんです。そっからなんか練習がめっちゃめちゃ楽しかった、試合出てないのに楽しかった、なんかすごい吹っ切れたみたいな感じですね。一生懸命練習走ってるバッティングしてる自分が好きになっちゃってたんです。やっぱり辛いところを突破するにはそれこそ自分との対話っていうお話ありましたけれど、客観的に自分を見るってことも大事なんですね。やっぱりね、何でもそうですけど、やっぱり客観的に自分を見るのは一番正しく見えます、うん、難しいですけどね、そういう目を持つって。そうやっぱりね、今いる自分で自分自身に慰めを入れたいし、ってあるけど、やっぱりそこでもう一人の自分を置いて、慰めの自分も必要やけども、お前頑張ってるよっていう自分もいるけど、いやでもお前やったらもうちょっと頑張れるんちゃうんかとか、なんかそう思ったらもうちょっと頑張ったらとか、考えはそれだけ、もうちょっとお前アイデアないのとかね、そういうふうに思えるようにもう一人いる方がいい。でそれで悩んだ、まだ友達とか、ね、知り合いがいるんで、はい、いろんなところ悩みを言ったら、あ俺の場合やったらこういうことはそっかの経験上あってな、その時はこういうふうにして打破したよとか、あなるほどな、それってやって生かせるわとかね、ってなると、あまだ俺の考えって浅はかだったなみたいな、でちょっとつなげていこう。すごい。じゃあもう実際野球はもうやり残したことはないっていう感じですか、ね、でそれぐらいの思いでずっと毎日やってたんで、結果は成績はどうであれ自分の中ではまあ精一杯やったなっていうふうに、なんかもうちょっとああやったらよかった、練習してたらよかったっていうのはあんまりないです。すごい。そこまでやりきるってなかなか難しいですね。ただ早く気づいてたらよかったっていうのはあります。あ、はい、頑固な自分がいてとかね、はい、いろんなもうちょっとそういうね大人の自分になってたらもっといい成績やったのかとか、その辺は自分が解説になって、はい、若い選手、今ねタイガースの選手とか若い選手多いんで、もっと早く気づけとか、まだ気づいてない選手がいっぱいいるんで、はい、もっと悩めとか思ったりもするし、いや早く気づいてこういうになったらすごいのになとか、もう体力はもうね有り余って元気なのに、今気づいたらこいつすごい選手になるなとかそういうふうに見ます。でも自分が知った激励でもうこんなんであんなんですよってこうねバーンって言っちゃうと、いや自分に置き換えたら、いや俺30歳で気づいたしな、この頃は25、6、7やろ、若いよなとか言う、なんか権利ないよなみたいなとかあったりとか、でも早く気づいてくれる方がね、うん、すごい選手になる。なんかそれ野球選手だけではなくて、うん、なんかいろんなところ仕事をされてる人でも、多分20代の人は特に頑固というか、いや絶対頑固やと思います。僕でもそれも大事だと思うんですよ。頑固な部分がないと、うん、やっぱり芯が通って俺はやりきるぞ、私はやりきるぞってないと、やっぱりなかなか難しくて、うん、なんかいろんなこう危険を聞きすぎて優柔不断になる人もいるじゃないですか。そこはなしで、やっぱり自分の持ってるものを芯はしっかりと置いて、うん、いろんなことをで、やっぱり若いって勢いあるんで、はい、これはやっぱりすごいことですよ。いいパワーやと思いますよ。それ大事ですね。そこに今までは勢いだけしかなかったものが、ちょっとなんかソフトな意見を聞き入れてやると、ちょっとブレーキをかけながら、ちょっとこうね、いろんなことを回り道して、あいいなんか例えば店があったなみたいな、ちょっと寄っていこうかな、寄っていったらあいいものあったな、あこれよかった買い物してとかなって、また元の道に戻っていくとかなると、そしたら友達に聞かれた時とか後輩に聞かれた時に、なんかちょっとこういう買い物したいんだけどなとか、こういう案が欲しいんだけどとなった時に、あ
この前ねこういう店ちょっと寄ったらこういうとこあってこんなんいいと思うってことがあるじゃないですか、うん、はいはい、それが店っていうか今アイデアとしてね、はいはい、俺こういう風なアイデアを見つけてこういう時に来たら、うん、ああなるほどな、ちょっとした寄り道やってんけどすごくいい意見やったよ、はい、どうだったらああってなるでしょ、なりますね、でまた次ちょっとこう行く結果は一緒だけどもちょっとこっち側の寄り道行ってちょっといい案をアイデアをもらっていこうかなとか、あここの店はちょっといいアイデアないなとかもあったりもするし、でもそれはいいアイデアないっていうのも覚えておかないとダメだよ、うん、誰かに聞かれた時にあそこはあんまりいいアイデアがないとかやっぱりあったりもするんで、うん、っていうのをやっぱりちょっとそういうのも大事だと思います、合理的にちょっと最短距離で行こうとしちゃいがちですけど ね、 寄り道も大事なんですね、うん、なんか真面目すぎるのもダメだと思います、だからもう一つの道しかレール引かれたところしか行かないというのも僕はどうかなと思います、やっぱりね電車とかでもやっぱりちょっとピュッて、ね、曲がってこうやっぱり停車するんで、やっぱりそういうのはもう必要じゃないかな、小休止の意味でちょっとピュッて行くっていう遊び心をちょっと持つ、はい、大事ですね、そうですね、うん、